はい、こんにちは。こんばんは。マコキタさんです。いつも動画の方ご視聴いただきありがとうございます。本日1月24日月曜日ということで、カムカムエブリバディの方第58話が放送されましたので、解説の方をやっていきたいと思います。おとついですね、土曜スタジオパークで条約を演じられていた小田切丈さんから、第58話と第59話は見逃すと話がついていけなくなるかもしれないとおっしゃっておりましたが、その第58話の解説をやっていきたいと思います。トミーとベリーの友情に決意を固めるルイが描かれていました。そのことも含めて解説していきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、第57話でジョーからナナを好きになった、お前とは終わりやと言われたルイがクリーニング店に帰るシーンから第58話の方が展開していきました。ルイは豆腐を買いに財布と鍋を持って出かけましたが、そのことも忘れてしまうぐらい、まあ、ショックだったんでしょうね。空の鍋を置いて自分の部屋に上がるルイが描かれていました。何があったのか心配する平助と和子、ルイがジョーとの思い出を回想するシーンが挿入されていました。サマーフェスティバルのことや地蔵盆の縁日、そしてジョーから風鈴をプレゼントされたこと、そしてジョーからプロポーズされた日のことなどなど、回想している様子が描かれていました。はい、場面はナイト&デイに切り替わり、ジョーとナナと小暮が会話する様子が展開します。小暮にだけは全てのことを、すなわち東京でのレコーディングの最中に突然トランペットが吹けなくなったことを打ち明けたジョーが描かれています。小暮は諦めるな、そのような病気があるのかバンドの連中に聞いてみると言いますが、ジョーはこのことを誰にも知られたくないと言います。小暮はサチモちゃんは結婚するんやろと、サチモちゃんにはちゃんと説明しているのかと聞きますが、ジョーはルイには自分から話しますと言います。そしてしばらく近くの宿に泊まり今後のことを考えると言います。小暮は慣れ親しんだ大阪へ戻ってきたんや、きっと治るというふうに励まされます。はい、SNS 上では結構話題になってましたが、ホットドッグを食べたら治るんじゃないかなっていう意見というかコメントがかなりありましたが、まあ、イップスっていうものなんでどうすれば治るのかという特効薬がなかなか難しいみたいですね。はい、ジョーは今まで肌身離さずだった大事なトランペッターをマスターに預けるジョーが描かれていましたので、何か自分の中に決意したような感じでもありました。トミーの言葉を借りると、ジョーにはトランペットだけしかない、コンテストで負けることですら恐怖に感じていたジョー、そのジョーがトランペットを吹けなくなったことのショックは計り知れないものなんでしょうね。はい、はい、トミーはたまたま、ジョーとナナが歩いている姿を、ナイト&デイのあたりで見かけ後をつけていく様子、旅館の部屋でのジョーとナナの会話が描写されていました。ジョーはもう僕のことはいいから東京へ帰ってくださいと、ナナに言います。ナナはジョーの穴を埋める人材を探しに大阪に来たという、ナナの本当の目的をジョーにきっぱり言います。それが私の仕事なのということなんですけれども、この辺は変わり身の早いナナは父三つ臣と同じ類の人物なんだなと思って見ていました。ナナが去った後トミーが部屋に入ってきます。ジョーに対してつかみかかってですね、何してんねん、女にうつつ抜かして何もかも台無しってかと詰め寄られます。そしてトランペットもトランペッターの大月丈一郎もどこに置いてきたんやと言われます。その後詳しくは描写されていませんでしたが、次のシーンでのトミーの様子から
城は富に全てを打ち明けたものと思われます。はい、場面は再び、ナイト&デイに切り替わり、ウイスキーのボトルを持ちながらステージ上で演奏しているトミーが描かれていました。トミーはいつもならパンチのある楽曲を演奏しますが、今回はバラード調の楽曲を珍しく演奏していました。おそらくトミーはジョーの身に起きたことを知って、良きライバルであり良き仲間であるトミーにはこのことを受け入れづらかったのではないかという感じでしたよね。はい、そんな中ナイト&デイにやってきたベリーはトミーが酔っ払っている様子を見て、何かあったんとトミーに声をかけます。ナナもやってきてトミーに声をかけます。準優勝したトミー北沢さんですよね、東京でステージに立ってみませんか、父がまた新人を発掘したいと言ってるんですと。ベリーはびっくりしてですね、あんた何言うてんの、東京でデビューするのはジョーやろと怒ったように言います。そしてトミーはふざけんな、お前の親父がジョーを預かったんやろ、最後まで責任取れやとナナに言います。さらに続けて、なんやねん、わけのわからん病気になったから言うてゴミみたいにしてやがって、ジョーは絶対治るから開けとけと、席を開けとけと荒ぶるトミーが描かれていました。さすがにこのタイミングで言うのは、いくらスカウトという立場でも節操がないとナナにイラッとしましたが、トミーの一言は視聴者の気持ちを代弁してくれてちょっとすっきりしました。はい、配達にやってきた平助はその一部始終を見届けることになります。はい、クリーニング店に戻った平助からジョーの身に起きた真相を知ったルイは、クリーニング店を飛び出しジョーのいる旅館まで失踪している姿が描かれていました。なぜ本当のことを言ってくれなかったのか、その苦しみを共有したかった、自分のできることは何でもしたかったとジョーに訴えかけます。しかしジョーは、ルイはそう言って分かってたから言われへんかったと言い返します。さらにルイ、僕とおったらあかん、不幸にしたくないとまで言われてしまいます。ルイは何が私の幸せなのか勝手に決めてほしくないと言い返します。そんな中、力ずくで部屋の外へ出されるルイは、ジョーのことをこれまで大月さんと呼んでいましたが、ジョーさんと呼び方を変えていましたね。はい、はい、そんな中ベリーがルイを訪ねてクリーニング店にやってきます。ベリーは卒業式に着ていくスーツをクリーニングしてほしいと言ってやってきますが、これは口実でルイが落ち込んでいないのか、そしてルイとジョーの仲はどうなっているのかが心配でやってきた様子です。ルイの卒業おめでとうございますに何がめでたいの、私の青春はもう終わりやと言ってるベリーに思わずもうベリーらしさが出て笑ってしまいましたけれども、本題へ切り込んでいきます。サッチも元気なん、もう気になって卒業どころやあらへんと、ジョーとルイがどうなっているのかというところを聞きにかかります。そこでルイはですね、私は大丈夫ですと答えます。諦めへんって決めたから、ジョーさんと幸せになることもと答えます。ということでルイのこの言葉には正直安心しました。今までよりも一歩強くなったルイが頼もしく描かれていましたね。はい、そしてトミーやベリーの友情や平助と和子の気遣いもあって、ルイはこういう決意に至ったものなんだなというふうに感慨深く見ておりました。はい、第58話は紆余曲折はありましたが、トミーや平助のおかげでルイはジョーの身に何が起きたのか真相を知ることになります。しかしジョーはルイのことを拒んでいる様子、僕といると不幸になるからと、一方的に拒絶されます。
ベリーが2人の仲を心配してクリーニング店を訪れますが、そこにいたルイはジョーとの幸せは諦めないと決意を強く語り、一歩強くなったルイが描かれていました。はい、ということで最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。はい、それでは次の動画でお会いしましょう。マクキタさんでした。